こだまでしょうか。遊ぼうって言うと、遊ぼうって言う。バカって言うと、バカって言う。もう遊ばない。遊ばないっていう。そうして後で寂しくなって「ごめんね」って言うと「ごめんね」っていう。こだまでしょうか。いいえ、誰でも。紙風船。ついては手をたたく紙風船の昇る空。絹のハムも羽の雲、柳のような枝の雲。さんさん笹山、その歌の猿もさんさん笹山で、おてて叩いて春の日を、みんなで楽しく遊ぼうし。一人遊びもお日和は、一人遊びも春の日は、クジラ捕り。海の鳴る夜は冬の夜は、栗を焼き焼き聞きました。昔昔のクジラ捕り、ここのこの海沈まうら。海は荒海、時は冬、風に狂うは雪の花。雪と飛び交う森の名は、岩も小石も紫の、常は水さえ紫の、岸さえ秋に染むという。初井戸寺の笠ねぎで船の三好に見てたって、クジラ弱ればたちまちにパッと脱ぎ捨て、すっぱだか逆まく波に踊り込む。昔
昔の漁師たち。聞いてる胸も踊ります。今はクジラはもう寄らぬ、裏は貧乏になりました。海は鳴ります、冬の夜も。お話し積むと気がつくと、梅雨。誰にも言わずに起きましょう。朝のお庭の隅っこで花がほろりと泣いたこと。もしも噂が広がって蜂のお耳へ入ったら、悪いことでもしたように蜜を返しに行くでしょう。金平糖の夢。金平糖は忙しい空。今夜はお空が忙しい。雲がどんどんとかけてゆく。お月さんとぶつかって、それでも知らずにかけてゆく。子グモがうろうろ邪魔っ気だ。あとから大グモ追っかける。半掛けお月さんも雲の中すり抜けすり抜けかけてゆく。今夜はお空が忙しい。本当に本当に忙しい。
蜂と神様。蜂は お庭の中に、お庭は土塀の中に、土塀は町の中に、町は日本の中に、日本は世界の中に、世界は神様の中に、そして神様は小さな鉢の中に。